まずは準備です。マカロン生地用に丸型の口金で絞り袋を作ります。クリーム用に星型の口金で絞り袋を作ります。天板にクッキングシートを敷きます。クッキングシートと同じサイズの紙を用意します。直径3センチの円を描きます。ペットボトルの蓋が直径3センチなので便利です。次はマカロン生地作りです。材料はこちらです。粉類を振るう間、卵白 33g を冷凍庫に入れておきます。袋にアーモンドプードル 40g を入れます。粉糖 40g を加えます。よく振り混ぜます。2回ふるっておきます。60度程度のお湯を用意します。冷凍庫に入れていた卵白 33g はこんな感じです。卵白 33g のコシを切ります。卵白 33g に粉末黒糖 10g を加えます。グラニュー糖 20g も加えます。湯煎しながら混ぜて50度まで温めます。レモン汁を数滴加えます。中高速で泡立てます。ゴムベラで壁面の卵白を混ぜ入れます。再び中高速で泡立てます。低速で混ぜ泡を均一化します。泡立て後の温度はここまで下がります。スイスメレンゲの硬さはこれぐらいです。先ほどの粉類の約3分の1量を加えます。そこからすくうように優しく混ぜます。再び先ほどの粉類の約3分の1量を加えます。再びそこからすくうように優しく混ぜます。また先ほどの粉類の約3分の1量を加えます。またそこからすくうように優しく混ぜます。マカロナージュ前はリボン状に落ちないです。生地をボウルに押し当てマカロナージュします。
マカロナージュ後はツヤが出てリボン状に落ちます。オーブンを150度に予熱します。生地を絞り袋に入れます。クッキングシートの上に円状に絞り出します。トントンしてマカロンの表面を平らにします。絞り跡や気泡を爪楊枝で潰します。余った生地は口金側をラップと輪ゴムで固定します。絞り袋は空気が入らないようにして口を縛ります。涼しい場所に置いておいて後で焼いてください。紙を抜き取ります。150度に予熱したオーブンで4分間焼きます。 1,2 秒間オーブンを開けます。150度で9分間焼きます。すぐにひっくり返してシートを剥がします。ひっくり返したまま粗熱を取ります。冷えもできています。裏面はこんな感じです。次は黒糖キャラメルバタークリーム作りです。材料はこちらです。無塩バター 50g を室温に戻します。生クリーム 50ml にラップをします。 500W の電子レンジで20秒間温めます。フライパンに粉末黒糖 20g を入れます。水大さじ1を加えます。中火で温めます。水が飛んだら弱火にします。生クリーム 50ml を少しずつ加え混ぜます。3から5分ほど煮込んで水分を飛ばします。室温に30分ほど置いて冷まします。無塩バター 50g を練ります。冷ました黒糖キャラメルを加えます。ゴムベラで混ぜます。ホイッパーで白っぽくなるまで泡立てます。絞り袋に入れます。次に組み立てです。マカロン8枚にクリームを絞ります。残りの8枚で挟めば完成です。断面はこんな感じです。最後に美味しい食べ方です。トレーなどに入れラップをします。冷蔵庫で30分ほど冷やしてクリームを固めます。固まったら1個ずつラップで包みます。タッパーや袋で密閉します。冷蔵庫で一晩から2日間寝かせます。食べるときは室温に戻すとより美味しいです。手作りなので冷蔵3日以内で食べてください。皆さんこんにちは、パンダパパです。パンダママです。レシピ動画いかがだったでしょうか。本日は YouTube でいただいたリクエストですね。はい、草壁さんからのリクエストです。黒糖マカロンを作ってくださいとリクエストをいただきました。はい。で、今回のポイントはですね、
マカロンに入れてる黒糖の量は、グラニュー糖 30g のうち 10g だけ置き換えたんですね、今回。そうですね。なので黒糖 10g、グラニュー糖 20g。はい。これをですね、黒糖 30g というか 10g より増やさないでというのが今回のポイントですね。そうですね。はい。はい。これ実際ですね、30g で作ったんですけど、はい。もう非常にマカロンがねちゃつくんですね。そうですね。はい。もう食感がマカロンじゃなくて、はい。ちょっと飴化してるようそな、うですね。もうねちゃつくマカロンになっちゃったので、はい。もう黒糖の量は 10g が限界と我々は判断してます。はい。はい。はい。味の方はですね、バターをホイップしているので、クリームがふわっとしています。はい。キャラメルクリームの中に黒糖のコクを結構感じますかね。そうですね。あとですね、さっきも話したんですけど、やっぱ黒糖を入れてるんで、若干 10g とはいえ、若干ねちゃつきますね。まあそうですね、ちょっとだけね。はい。ただ全然マカロンの食感の入んないとは思うんですけども、特にクリームが馴染むまで、クリームの水分がマカロンに移行するまでは、ねちゃつきを感じやすいと思うので、はい。今回は作って冷蔵庫で1日寝かしてから食べた方がより美味しくそうですね。いただけるかなと思います。はい。はい。ちょっとなかなか難しかったですね、黒糖マカロン。そうですね。ね、マカロン単純に置き換えると非常にねちゃついたので、もうね、ちょっとびっくりしましたね。こんなにね、砂糖でね、差が出るとは。そうですね。ね上白糖で作るとね、多少ねちゃつくっていう印象はあったんですけど、はい。それよりひどかったです。びっくりしましたね。はい。皆さんも作られる際はその辺を気をつけて作っていただければなと思います。はい。はい。では今日はこの辺でまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。パンダワンタンは YouTube 内でマカロンレシピ動画を公開しております。わかりやすいをコンセプトに時間をかけて動画を作っております。お時間ある時にでも一度見ていただけましたら幸いです。また、クックパッドや Twitter など他の SNS もやっております。詳細は概要欄に載せておりますので、そちらもフォローいただけますと嬉しいです。よろしくお願いいたします。